今回は新型ハイラックスのウィンカーを LED にしてみたいと思います。純正だとこういう風にオレンジ色に見えるんですが、ステルスっていう LED のねやつにするとこれがオレンジ色じゃなくな見えなくなるんで、それに変えたいと思います。まずこれを変えるのに多分これを外さないといけないので外していきます。内側が取れづらかったんで、まあ、こういうのであてがって当ててこうやるとすぐ取れます。向きを揃えて、よし、これで入れます。そして一応このカプラーをつけて、で一応手つくかどうかチェックするんで、まだ閉めなんでこのままにして次反対をやります。こいつとこいつを外します。
も戻すと。そしてウインカーがつくか試しますと。ついてますね。ついてるんで元に戻します。これでいい感じですね。見てわかると思うんですが、ここがオレンジ色じゃなくなりました。では一応点灯してみますかね。点灯もこんな感じでいい感じです。消えてもオレンジ色は見えませんね。以上になります。チャンネル登録、いいねよろしくお願いします。ちなみにですね、グリルマーカーと
シーケンシャルのウィンカーと今回の、ウィンカーなんですが、アンバーステルスか、ステルスのここで、ね、買いましたので、もし興味がある方はご連絡などしてみるといいと思います。